くしゃみ助かるしたよ。おっしゃ、任せろ。今からくしゃみするぞ。任せろ。いきます。ありがとう。それしか言う言葉が見つからない。こんなクソでかくしゃみでも助かるってしてくれるみんなに助かってるよ、俺は。ありがとうな。